今日は久しぶりの座学授業。最近実践ばっかりだったからな。みんな揃うのは何ヶ月ぶりかな。みんなグレートティーチャー五条悟の授業が恋しかっただろうな。あ、そうだ、いいこと思いついちゃった。みんなおはよう。うるさ。おはようございます、鮭。みんな元気？それなりに。僕の久しぶりの授業だから元気じゃないわけないよね。楽しみで昨日眠れなかったんじゃない？今日は一段とうぜえな。あ、マキさん。何かと世知辛いこの世の中、生きていくのはとても大変だよね。特にこの仕事は辛い場面に遭遇することも多い。なんか始まったぞ。僕はね、みんなには満足いく待遇を保証してあげたいわけですよ。ツナマヨ先生、どうしたんですか？放ってていいぞ、ユウタ。はい、注目。今日はね、なんとやっちゃうよ、特別授業。特別授業？アマゾンの購入履歴の抜き打ちチェック、やっちゃいます。イエイエイ。は？はい、スマホ見せて。スジコ、個人情報なんで見せたくないんですけど。パンダ君の場合、どちらかというとさ、コパンダ情報だよね、シャケ。まあいろいろあるだろうけど、つべこべ言わずに見せて。語尾にハートマークついた喋り方やめろ。何か理由があるんですか？ほら、呪術師って自由業的なところあるじゃん。おー、経費で落とせるものは落としてあげたいなっていう僕の優しさだよ。本音は？なんか面白そう。クソだな。ツナ、僕は全然いいですけど。私はパス。マキのケチ。普通に嫌だろ。おかか。はい、ではここに君たちのスマホがありますので。は？いつの間に。最強呪術師を舐めてもらっちゃ困るよ。なんたって最強なんだからね。クソ目隠しが。マキさん落ち着いて。50音順に発表します。まずはトゲ。ツナ、おかか。先生、犬巻くんが嫌だって言ってます。別に変なことするわけじゃないんだから、そんなに身構えないでよね。それとも何かやましいもの買ってるの？犬巻くんに限ってそんなことはないかと。別に見られて困るもの買ってはないけど、なんか恥ずかしい。ほら、行くよ。最新の購入履歴、ドルルルルルじゃん。超巨大テディベア。あ、かわいい。トゲ、これは何で買ったの？宝。可愛いけどちょっと複雑。なんでだよ。俺抱きしめて寝ればよくない？え、なんで何も言ってくれないの？次、のどなおる。のどなおるって通販でまとめ買いしたら安くなったりするの？鮭、さすが犬巻くん。これは経費で落ちんのか？落ちるよ、トゲ。後で領収書ちょうだいね。明太子。お、面白くなーるも買ってるじゃんか。面白くなーる買ったのか？鮭、何か面白い話してくれよ。鮭、スジコ、ツナマヨ。いくら、高菜。ツナマヨ、ツナマヨ、鮭。おい、パンダ、通訳しろ。無理言うなよ、マキ。逆になんでユータはわかるんだよ。じゃあ次は、ユータ。何も変なもの買ってないよね。シャンプー、洗剤、お米。ツナマヨ？スーパーで買ったら重くて、タイムセールだと安く買えるし。主婦かよ。ポイント貯まるし。ポイ活までさすがだな。他にも、ホットアイマスク、ボードゲーム、は？動物用のブラッシング？あ、それはパンダ君にと思って。え？マッサージ機能もあるらしいし、毛の汚れも取れるし便利かなって。ユータ。キモい声出すなよ、パンダ。ホットアイマスクはマキさんにと思って。は？メガネは目が疲れるって聞いたから、いつものお礼もかけてプレゼントにって。あ、そう。ボードゲームは犬巻くんがずっとやりたいって言ってたから買ったんだよ、ツナマヨ。ねえねえユータ、僕は？え？え？すみません。はい、では僕以外のみんながユータにトゥンクしたところで次行きます。テンションの落差がすごい。いつもうるせえからこれくらいがちょうどいいわ。はい、次はマキね。私はまだ許可してねえけどな。ま、見られて困るものもないし大丈夫だろ。
本、洋服、メガネ拭き、ダンベル、ハンドクリーム、充電器。スジコ、別に変なの買ってねえよ。面白くない。あ、時計、カレンダー、またたび、コーヒー。またたび、なんでまたたび買ったんですか。猫ってまたたび嗅ぐとぐでんぐでんになるらしいじゃん。はい。パンダってなんか猫っぽいじゃん。え、漢字で熊猫って書くし、鮭、パンダがうるせえ時に嗅がせようと思って。え、なんか雑。いけるだろう。あ、面白そうなもの見っけ。どこまで遡ってんだよ。おしゃべりハムスター。おしゃべりハムスター、喋りかけたら言葉繰り返すやつだろ。かわいいやつ。高菜、僕もテレビで見たことがあるかも。かわいいもん買ってるじゃん、マーキー。うるせえ。女子っぽくていいね。うんうん。買って5分で壊れた。え、なんで。知らねえ。他か。どんな使い方したんだよ。うるせえって怒鳴ったら黙った。へえ、容赦ない。もういいだろ、私のは。ダンベルは経費になるよな。なるよ、後で領収書ちょうだいね。よっしゃ。はい、じゃあ次はパンダ。うわ、俺の番かよ。別に変なものは買ってないぞ。風船100個セット。変だろ。いや、これは必需品だから。どうして。電車移動の時風船持ってたらイベントの着ぐるみかなって思ってもらえる。いくら。騒がれなくて済む。確かに風船持つと着ぐるみ感が増すね。これ経費でいける。必須じゃないから無理。経理担当厳しいんだよ。ごめんね、パンダ。へー、リサイクルしてずっと使えばいいだろ。どんどん減っていくんだよな。子供たちに配っちゃうから。配るなよ。本当に着ぐるみみたいだね。シャケシャケ。お、面白そうなの発見。なんだよ。超強力ケバロよ、消臭スプレーそんなの買ってんの、お前。マクさん、笑っちゃ悪いよ。いや、その匂い気になるの。なんかトゲが俺にモフモフした時さ、スジコたまにすごい顔しかめるの。ウケる。トゲ、俺臭い。たくあん。え、何。たくあんは僕も初めて聞いたよ。たくあん、たくあん、たくあん。ごめん、いつものおにぎり語で頼む。犬巻くん。うわ、ビビった。そんな言い方することないでしょう。え、ちゃんと言葉は選ばないと。ゆうたにだけ意味伝わるの、なんなの。え、俺そんなひどいこと言われてるの。いくら友達でも言っていいことと悪いことがあるよ、スジコ。謝るなら僕にじゃなくてパンダ君にだよ、ツナマヨ。いや、別に俺は。ゆうたがあんなに怒るようなこと言ってたのかよ。落ち込む。ウケる。はい、じゃあ鳥は僕の購入品。先生も発表するんですか。誰も聞きたくねえよ。その1、フェンディのサングラス楕円形。始まった。その2、グッチのサングラス丸型。その3、レイバンのフチアリサングラス。その4、ジョルジオアルマーニのフチなしサングラス。明太子。つまんねえからやめろ。まさかそれは経費にならねえよな。え、なるよ。え、必要経費だからね。じゃあ俺の風船も落ちるだろ。マストじゃないのでダメです。サングラスもマストじゃないだろ。文句は全部イジチに言ってください。イジチさん、不憫ですね。私、生まれ変わってもイジチさんにだけはなりたくないわ。シャケ。はい、終わり。ちょっと待て、まだあるだろ。見せろ。やばい、返してよ、僕のスマホ。パンダ、パス。よし来い。やめてよ。パンダ君、先生かわいそうだよ。言い出しペアサトルだろ。お、怪しいもの発見。ツンデレをデレデレにする教科書。嫌い嫌いは大好きの裏返し。スジコ、変な本ばっか買ってんな。先生、もしかして好きな人でもいるんですか。まあ、そんなとこかな。マジかよ。ツナマヨ。何々。年頃の男の子の心を丸裸。冷たい氷点下系男子はこう落とせ。高菜。サトルって、そっち系。そっちって。趣味嗜好は
人それぞれですよね。赤か。ドン引き。いや、違うよ。何が？めぐみ、めぐみだよ。1年の伏黒めぐみくんですか。ああ。僕、めぐみの保護者みたいなものだからさ、ちゃんと理解してあげたくてね。あ、なるほど。高菜。ボーイズ的なやつかと思ったな。はい、じゃあもうおしまい。みんな楽しかった？いや、ま、時間つぶしにはなったけどな。ちっとも、俺ってやっぱ臭いのかな。おかか、本当は割と楽しかったけど。あ、僕はまあまあ。みんな先生に冷たすぎない？ユータはこのクラスで過ごせてるのが不思議なくらいに優しいね。でもみんな、面白みに欠けるね。勝手に晒してひどいよ。ここにイジチがいたらな。イジチさんですか？あいつの購入履歴9割18金でさ、しかも超高。うわー、スジコすごいマニアックなやつとかさ。イジチさんのそういう話あんま聞きたくないな。特に人妻がマンションで。あ、何の音だよ。うわ、やば。どうした？ LINE イジチから。え、高菜、そういえばさっきイジチさん廊下で会ったな。その廊下の人影、イジチさんじゃね。あ、本当だ。え、嘘だと言って。ゆっくりこっち近づいてきてねえか。確かに。うわ、すげえ。人ってシルエットだけであんなに先出せるんだ。とりあえずみんな、今日はここまで。僕は窓から逃げるから、いろいろ全部聞かなかったことにして。いろいろ全部ね。無理だろ。鮭先生、窓からは危ないですよ。ちょっと僕、それ以上の命の危機感じてるから。あとよろしく。じゃあね。さなが。生きている人間からあんなに黒い呪力が出ているのは初めて見ました。びっくりしました。悪いことをしたなと思いました。イジチ君ごめんなさい。動画を見ていただきありがとうございます。鮭、昆布、ツナツナ。他の動画も見てねと言ってるのだと思います。よろしくお願いします。チャンネル登録も忘れないで。